ねえねえヒカル、バスケ部に新しい顧問の先生入ったし、新聞部で紹介してよ。え、ああいいよ。自分の限界を超えていくんだ。めっちゃ根性系の顧問じゃん。もっともっと。赤ジャージにしないって、こんな先生もう絶滅危惧種だろ。ほらお前ら。うわ、めっちゃ怒りそう。ちゃんと水分取ったか。ん、水飲めよ水。熱中症とか気をつけるんだぞ。え、限界を超えるっつっても、あの、少しずつでいいからな。体力の限界は超えんなよ。無理せず少しずつ伸ばしていけよ。はい。見た目いかついのにめっちゃ優しいな。うん、めっちゃ優しいの。あと先生、家で蜂蜜レモン作ってきたから、休憩の時みんな食べろよ。おにぎりとアイスもあるからな。あざっす。いや、差し入れすご。手作りの蜂蜜レモンってアニメのマネージャーみたいなことするじゃん。あ、おい山口。はい。もっと声出せ。はい。あ、ちょっと根性系っぽい。ちげえよ、心の声だよ。え、お前の本心を聞かせろよ。実は昨日から膝が痛くて。それでいい、休め。やっぱ優しいな。あ、それとな、みんな、ほら。え、エアコン導入許可書だ。これで部室も涼しくなるぞ。やったー、すげー。え、先生、学校がお金出してくれたんですか。あ、いや、まあ、うん、そうだ。いや、これ絶対自分で出してるパターンじゃん。見た目とやることが合ってないんだよな。絶対しないなんて持つ意味ないだろ。ハル、ほら、目ついてんのかお前ら。ぼーっとしてるからこうなるんだ。え、まさかしないの出番。ほら、ボールも引っかかっちゃったろ。いや、市内の使い方これだったのかよ。おい広瀬、今のシュートももっと落ち着いて打てば決めれただろ。こうやって左手は添えるだけ。左手は添えるだけ。あ、左手は添えるだけ。そう、なんでこんなこともできないんだ俺は。こんなんで俺に教える資格はあるのか。あ、自分には厳しいんだ。うん、いつも。おう、自分への罰としてグランド10周してくるぞ。おお。あ、行っちゃった。ああ、また今日も自主練か。ヒカル、とりあえず新聞で紹介頼むね。え、ああ。優しさと厳しさの加減って難しいな。